地獄に落ちなベイビー。なんてすばしっこいやつらなんだ。動いてないけどな。雪国フリジスへ初の家族旅行にやってきたフォージャー家。うまそう。勝手に動くな。迷子になるぞ。今日くらいはアーニャさんの夜更かしも多めに見てあげましょう。その旅がお前たちはマイクロフィルムを奪取しろ。世界の命運を握ってしまった。このままでは東西戦争の引き金に。この娘を殺せ。まさかアーニャのやつ軍の一件に巻き込まれたよ。撃て。どうせすぐ戦争になる。諦めるのはまだ早いです。マイクロフィルムの趨勢に世界の命運がかかっている。アーニャ大ピンチ。家族は一緒に。その程度か。排除しろ。アーニャが助けるば待ってろアーニャ。劇場版スパイファミリーコードホワイト。必ず取り戻してみせる。